你的笑声被我录进去了。真的，夜到很好笑。拍到我吗？有哎，我刚那个唇点可以放进去。哎，你仔细看这个视角，好像灯那边。広い敷地の岩崎邸や別邸でもあった陸義園は大規模な祝賀会の会場としても使われました。你们舍不得离开这一块。